おはようございます。5時33分。今日の釣り場はですね、結構小さい流れなんですけど、昨日までの雨で水増えてるかなと思ったんですけど、大して多くないんで、小さいポイントをちょこちょこ探っていくような感じになると思います。台風以降は来たことないんで、ちょっとどうなってるかわかんないんですけど、とりあえずチャレンジしましょう。源流でもないですしね、源流と渓流の中間ぐらいの場所ですね。とりあえず今日は提灯釣りなんで、やってみたいと思います。竿はこれいつものですね、台湾の、翡翠輪ボケてんな、5.6 メートルなんですけど、仕掛けは3メートル、餌はブドウ虫だけです。とりあえずすぐそこからやってみます。当たるけど多分ちっちゃいわ。欲しいな。釣れたけど、こんなちっちゃいヤマメでしたよ。ここもこういうやつか。ああいう深場でもちっちゃい当たりしか出ないですね。鋭い。そして餌を食べてくれない。どんどん上行きます。最初に釣れたやつよりはちょっとサイズアップ。ヤマメよかった
ごい勢いでグワーって引いたんだけど、わかんない、ちっちゃいの。あれちょっと待って、なんか急に水が濁ってきたんだけど、上で何やってんの？工事してんのこれ。ちょっとさっきまでクリアだったのに急に濁ってきたぞこれ。嘘でしょこれ。なんか急にこれ多摩川みたいな濁りになってきた。いやちょっと勘弁してよ。これ以上行っても無駄これ。いやーわかんねえ、とりあえず行ってみます。なんかすげえとこに出くわしたなこれ。っぽくなってるけど、上あれ道なんですよ。今上からショベルカーみたいなの下ってきて渡ってったのよ。だからさっきすげえ濁ったんですよ水が。これで工事してるわ。いやーここまでか。戻るか。戻るって言ってもな。じゃあちょっと下りますわ。時間やって、元気だな。すごい。釣れたのはこんな感じのヤマメだけですね。ほい。よいしょ。はい、ということで今ですね、だいぶ今の川を下って出会いまで来て、川の合流点ですね。この川にやってきたんですけど、ここはと言いますと、この川は南秋川です。はい。今まで南秋川の支流の名前なんて読むのかな、小坂市川っていうのかね。そこでやってたんですけど、ちょっと工事もやってるしダメなんで、今南秋川に入って少しだけ上流に来ました。100メートルぐらいで、この辺りからちょっと再開したいなと思います。やってみましょう。やっぱ水量がいいですね。ポイントも豊富で、こういうのじゃないと。いや雨だったから支流の支流っていうマニアックなことしたけど、ただの支流でも全然問題ない。やります。ちょっと誤差がかかってるんでやりにくいです。ここ来てもこれかい。ちっちゃいヤマメです。はい、またこれです。はい、かわいいね。そしたら南秋川降りてきてからの超過見てみましょう。出しづらい。見えるか。
なよ。ほら全部ヤマメなんですけどね、ちっちゃいのこれ。ほい。というわけでこの子たちは逃がして終わりにします。もう下流側にもうすでにそこに人が来てるんで、今日は一日ありがとうございました。ちょっとねちっちゃいのしかなくて残念でしたけど、また次回よろしくお願いいたします。